이 상자 안에는 책이 가득 차 있어서 묵직하다. この箱の中には本が詰まっていて、ずっしり重い。この箱の中には本が詰まっていて、ずっしり重い。 이 상자 안에 과자를 한 사람에게 10개씩 건네주십시오. 그리고 남으면 되돌려 주십시오. この箱の中のお菓子を一人に10個ずつ渡してください。そして余ったら戻してください。この箱の中のお菓子を一人に10個ずつ渡してください。そして余ったら戻してください。 이 상품은 특별히 잘 팔리는 시기도 없고 매월 꾸준히 100개 정도 팔린다. この商品は特によく売れる時期というものはなく、毎月コンスタントに100個ほど売れる。この商品は特によく売れる時期というものはなく、毎月コンスタントに100個ほど売れる。 이 상품은 매우 잘 팔려서 어느 가게에도 재고가 거의 없는 상태다. この商品は非常によく売れていて、どの店にも在庫がほとんどない状態だ。この商品は非常によく売れていて、どの店にも在庫がほとんどない状態だ。 이 생산관리 시스템은 높은 유지비가 걸림돌이 되어 좀처럼 보급되지 않는다. この生産管理のシステムは維持費の高さがネックになってなかなか普及しない。この生産管理のシステムは維持費の高さがネックになってなかなか普及しない。 이 선수는 끈기가 부족하기 때문에 항상 마지막에 지고 만다. この選手は粘りが足りないので、いつも最後に負けてしまう。この選手は粘りが足りないので、いつも最後に負けてしまう。 이설은 스즈키 씨가 30년 전에 처음으로 주장하였다. この説は鈴木氏が30年前に初めて唱えた。この説は鈴木氏が30年前に初めて唱えた。 이 설은 과학적인 근거가 부족하다. この説は科学的な根拠に乏しい。この説は科学的な根拠に乏しい。 이 섬유는 마찰에 강해서 등산이나 탐험에서의 사용에도 견딘다. この繊維は摩擦に強く、登山や探検での使用にも耐える。この繊維は摩擦に強く、登山や探検での使用にも耐える。 이 소설 주인공은 역사상 인물을 모델로 하고 있다. この小説の主人公は歴史上の人物をモデルにしている。この小説の主人公は歴史上の人物をモデルにしている。 이 소설 주인공은 매우 감정 기복이 심한 인물이라고 생각한다. この小説の主人公は非常に感情の起伏が激しい人物だと思う。
この小説の主人公は非常に感情の起伏が激しい人物だと思う。 여러 해 수많은 식품 문제가 발각되어 음식의 안전에 대한 신뢰가 흔들리기 시작했다. この数年で数々の食品問題が発覚し、食の安全に対する信頼が揺らぎ始めた。この数年で数々の食品問題が発覚し、食の安全に対する信頼が揺らぎ始めた。 최근 며칠 계속 비가 내려서 창문을 열 수 없었기 때문에 방이 축축해서 느낌이 안 좋다. この数日ずっと雨で窓も開けられないので部屋がジメジメして気持ち悪い。この数日ずっと雨で窓も開けられないので部屋がジメジメして気持ち悪い。